いらっしゃいませ、こんちゃんです。本日はですね、こちらの牛の切り落としですね、こちら、まあ、なかなかいいお肉なんですけれど、こちらの方を使って牛のしぐれ煮の方ですね、紹介していきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。こちらの生姜の方ですね、こちらまず皮の方を剥いていきます。ちょっといつもとね違う角度で撮影してみてるんで、なかなかやりにくいんですけれど、うまく映ってますかね。ではこちら皮を剥いた生姜の方ですね、こちらの方まずは刻んでいきたいと思います。まあ、刻み方というか、まあやり方いろいろあるんですけれど、大きい丸のままかつらむきしてねやる形でも何でも大丈夫です。これは別に細切りになっていれば OK みたいな形のものなんで、そんなにやり方は気にしなくて大丈夫です。で、本来的に家で作る時なんかによくごぼうを入れて牛ごぼうのしぐれ煮みたいな形でやったりしてるんですけれど、今回は生姜とあとは牛肉だけで作る形でいきたいと思います。他にもね実山椒を入れていただいてやっても美味しいですし、ちょっとねお酒のあてなんかでピリ辛くしたい場合は、仕上げにこうできたものに一味とかちょっとかけてあげても美味しいかと思います。で、今回僕のレシピの方はっていうのは、そういう辛いものをあえて入れずに作ります。理由としましてはね、お子さんなんかも皆さん一緒に食べるのに食べやすい方がいいかなっていうので、食べたい方にはその直前にねそういうのを振ってあげれば、調節は効くもんやったらそうしてあげたらいいかなっていう感じでやっていきます。はい、それではこちらは本日の牛肉の切り落としですね、こちらでだいたい 500g ぐらいっていう量でございます。特に切り方があるわけではないです。で、切り落としってもね、まあ、余計に切り落としやからこそサイズがバラバラやとも言えますんで、これぐらいのサイズでザクザクザクと切ってまいります。向きの方をちょっと変えて、こっち方面からも、まあ、だいたいざっくりとこんな形で切っていきます。適当で大丈夫ってことですね。はい、こちらのお肉の方を加えてまいります。で、油はここここね、今回の牛肉に乗っている分ですし、鉄のフライパンじゃなくって、これテフロンのフライパンなんで、特に油引くことなく、ある程度ね、強い火でガンガンに焼くときはだって大丈夫です。で、ちょっとね、片面焼き色ついてきたなってなったところで、お砂糖の方をこう、あとはお醤油です。ちょっと焼いてから入れた理由としましては、先に砂糖と醤油ね入れすぎると焦げが先についちゃうすぎるんですよね。かといってこう焼けてから全部焼いてからかけてしまうと、今度下味としての味が入らないので、中途半端なタイミング、真ん中ぐらいのタイミングでやってあげるといいかなというふうに思います。で、この時にまあまあ軽くヘラでねほぐす感じで、そんなにこう焼き色をがっしりつけたいというわけではないので、ある程度手はずっと動かせて大丈夫です。どうしてもね、こう焼き色をしっかりつけたい料理とかの場合やったら、あんまりだったらダメなんですけれど、今回の料理に関しまして焼き色をそんなに終始するものではないので、しっかりと手は使っていった方がいいかなといった感じでございます。で、あらかた火が通ったけどまだ赤いところがちらほら見えてるよって、これぐらいの状態で豚肉の方は止めまして、ボウルの方に上げていきます。この後ね、またお出汁とかでちょっと炊いていったりするので、この時は完全に火は入れないようにしてあげてください。というわけで、一旦取り出したこのフライパンの上ですね、テフロンって言っても多少なりとね、やっぱり焼いた旨味っていうものはこのフライパンの上についておりますので、一旦まずフライパンの方熱く熱します。さっき炒めたところなんで、ね、割とまだまだ熱々の状態って感じでございます、ね、
で、ここに料理酒瓶でお酒を加えます。で、うちの鍋底についてる旨味というものをここで軽く注いでおきます。まあ、これに関しましては、本当テフロンのフライパンなんでそんな大してつくっていうもんではないんですけれど、一応やっておいた方がより美味しくはなるかなといった工程でございます。香りが立ってきたところで生姜の方を加えます。入れるとね、すぐ生姜の方がね、アルコールとかと反応してすごくいい香りがふわっと立ってまいります。で、ここでカツオと昆布を濡らして、で、ここに加える調味料、まずみりん。お醤油に関してなんですが、お醤油はちょっと後の方になってから加えます。理由としましてはね、お醤油変に、ね、加熱しすぎると苦味とかそんなのが出る場合があります。まあ、お醤油ってもともとアルカリ性の性質のものになるんで、塩分の味とか抜いていったら、あとは残るのがアルカリ系の味で苦味っていうんで、それが強調されることがあるんですね。なんでこちらの方は後の方から加えるという形でします。もし牛ごぼうっていう形のしぐれにする場合は、このお肉取り出してこちらですね、炊いてる時だから、お酒を加える前の段階でごぼうを掘り込ん で、そこのところで軽くこう炒めたところにお酒加えて、そこからこう旨味をこそぎ取り上げるみたいな形の作業をやってあげてください。お肉に対して入れてる生姜の量少ないんちゃうかっていう感じなんですけれど、これぐらいある程度ね、刻んでる状態で入れると、その成分の抽出量がすごくこう多くなるというか、味を感じやすくなってくれるんでね、まあ入れる量を減らせられるというところですね。当然スライスした生姜加えてやっていただいてもいいんですけど、その場合でしたらもっと加える量が増えるといったふうに認識しておいてください。で、お出汁の方がある程度煮詰まってまいりました。ここまでくるとね、本当に生姜より香りが強くなってきております。こうやってある程度も一定以上に詰まってきたよーっていう状態になってきたら、お醤油を加えます。で、こちらの方にお肉の方を戻してまいります。で、ここでね、また再度加熱していくので、ここでお肉の方にはしっかりと火が入りますので、さっきの段階ではちょっと赤みがまだ残ってる程度にしておりました。あんまりでも最初からずっと入れたまんまでやっちゃうとね、お肉がどうしても硬くなりすぎちゃうんですね、加熱されすぎると。なんでそれを防ぐために、一旦取り出したで、お出汁の方をある程度詰めていったみたいな形でございます。まあ、当然置いてる間に余熱でもまたある程度火が入ってきてくれるんでね、その辺とかも計算した上でタイミング見計らってるといったところでございます。味をしますね。ここの段階で味見て気持ち足りなかったら足してあげてください。まあ、この辺の加減は完全にお好みといったところですね。超絶シンプルな作り方、調味料もシンプルなんですけどね、これめちゃめちゃ美味しいですよ。というわけで以上で完成でございます。というわけでできたものの方タッパーに移していきます。はい、というわけで以上で完成でございます。牛のしぐれ煮でございます。まあ間違いなく皆さん好きなメニューだと思います。とっても美味しいんで、ぜひ簡単なんでチャレンジして作ってみてください。というわけでね、せっかくなんでこちらとお酒を合わせてちょっと一杯引っ掛けたいと思います。はい、本日のお酒がこちらですね。何千円か書いてあるのかな、永寿千年と多分書いてあるんですかね。京都の方のお酒でございます。うちの高校の時の先生ですね、が、開店祝いで送ってくれはった日本酒です。ちょっとね、辛口めのお酒なんで、またこの、ちょっと甘い味ついてる、甘辛い味ついてるしぐれ煮なんかと相性いいんちゃうかなと思うんで、こちらで合わせていきたいと思います。こういうの盛り付ける時の
コツとかって何かあるのって聞かれることってたまにあるんですけれど、大体こういう、何でしょうかね、ちょっと高さの出せるような器とかの場合でしたら、杉盛りっていうんですけど、高く高く盛るようなイメージで持っていただくと、まあまあ、ええかなっていう感じでございます。僕はね、ちょっとお酒に合わせるので、こちら、一味の方ちょっと加えたいと思います。ちょっとね、さっきの口を洗いたいと思います。うん、なかなかにドライでうまいですね。辛口、こちらいただきます。うん、こんなもんね、誰が食べてもまずいわけないっす。今回はこうやってお酒のおつまみにしてるんですけど、当然白ご飯なんかとの相性も最高です。またこっちのしぐれ煮の方はね、ランチの小鉢の方で使っていこうかなと思っているものでございます。というわけで本日の動画は以上でございます。ちょっと勉強になったなとか、ためになったな、もしくは見てて羨ましいぞ、こんちくしょう、美味しそうやなみたいな形で思っていただいた方、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまたの動画で、さようなら。